ご便があったので同じものでお供させていただきます。コンビニにあるんだ。あ、くしゃみです。うん。うん。くしゃたす。くしゃたすとは。くしゃみってスパチャが飛ぶイベントなの？くしゃたす。くしゃたす。くしゃたす。ヘクチン。うまいな、ヘクチンって。くしゃみ税、徴収するか、お前たちから。くしゃみ税を徴収しまーす。口座と暗証番号を開示してください。くしゃみ税を徴収しまーす。ねえ、みんな本当に暗証番号言うのやめろって。あ、これあれか。僕の誕生日か。なんだよ。そういうボケかよ。そういうボケなら早く言えよ。なんかちょっと恥ずかしいじゃねえかよ。本当かもしれない？なんかちょっと本当っぽいさ、なんか暗証番号言うのもやめろって。暗証番号2時3時。はい。そうだね。そうだよね。お前たちの暗証番号はさぞかし2時3時だろうね。はい、ちょっと、ガチっぽいの言うの、まず、やめろって、ほんと。ねえ。2477歳。はい。僕のね、年ね。いいね。うん。なんかガチのを書いてる人、この中に一人ぐらいいそうだよな。さすがに僕暗証番号は言わないけどさ、口座番号がめっちゃ切り番なんだよね。めっちゃ切り番なんだけど、でもさ、自慢する相手とかいないじゃん。